お願いします。2分間でね、はい、だいたい短くいきます。はい、どうぞ。
もう稽古終わっただろお前。俺がつけろ言ったら早くつけれ。自分の稽古できないじゃん、隼人よ。試合出るんだろ、隼人。さあ、さあ、さあ。